皆さんこんにちは。弁護士で法則講師の竹山茂樹です。本日は YouTuber 向け、電車車内ロケ、駅構内ロケの法的問題というテーマでお話をさせていただきます。この動画撮るつい先日ですね、新幹線のグリーン車でロケをしていた YouTuber の方、炎上したらしいんですけど、結構ね、電車車内ロケや駅構内ロケって揉める点もあるんで、簡単に確認していきましょう。で、これは YouTuber だけではなく、報道関係者の方、あるいはですね、個人で撮影されている方、あるいは鉄道の撮り鉄の方なんかも参考になると思います。で、問題点なんですけど、やっぱ法律の世界って権利で見るんですね。誰の権利が問題になっているか、2つあります。1つ目は、鉄道会社の管理権です。鉄道会社っていうのは運行している電車の中、あるいは駅構内の中は管理する権限があります。だから駅構内っていうのは基本的にその鉄道会社の許可がない限りビラ配りしちゃダメなんですね。公共の場ではあるんですけど、あくまで鉄道会社っていう一般企業が持ってるところです。なので許可があれば当然撮影できますけど、あと規約で認められていても撮影できますけど、許可か規約で認められていれば問題がない。でもこの2つのどちらかがなければ問題があるということになります。で、許可もないし規約で認められてない場合は、これ鉄道会社の車内とか駅構内でロケをして、かつ鉄道会社の業務を結果的に妨害したなら、業務妨害罪って罪が成立する可能性があります。業務妨害罪になると3年以下の拘禁刑、これ刑務所に行ってくださいって話ね。また50万円以下の罰金という罰則もあります。さらに電車内ロケをしていて他の乗客に迷惑をかけて、駅員がたくさん出動して迷惑をかけた。実際にその鉄道会社の業務を妨害して、その鉄道会社に損害が発生した。電車が運休になったとかね。そういった場合は損害賠償請求される可能性もあります。これは民事の話です。お金を払えってことですね。特に電車が止まったら莫大な損害を鉄道会社が被るわけなので、その損害を請求されてしまうことがあるってことになります。で、もう一つ、乗客との関係です。もし顔が映り込んだ乗客さんなんかがいらっしゃったら、その乗客との関係が問題になります。で、顔が映っていれば肖像権侵害の可能性が出てきます。これなんで可能性かっていうと、一般人にどこまで肖像権があるかって問題はあるんですよ。ただその人の肖像権が認められた場合、勝手に顔を映しただろう、しかも映しただけじゃなくて配信しただろうってことになると、損害賠償請求される可能性、これもあります。ちなみに勝手に顔を映すことと勝手に配信することの二重の問題があります。ただここではそれメインテーマではないので置いときますけど、撮影も問題になるし配信も問題になるっていう2つ問題になるんだっていうのは頭の片隅に入れておいてください。じゃあこれ早い話が鉄道会社が許可した、あるいは鉄道会社の規約で認められていて、付近の乗客に配慮して例えば顔にモザイクかけるとか映らないようにすれば大丈夫そうですよね。じゃあ鉄道会社の規約の状況どうなってるかというと、まず一般論、一般的にこういう会社が多いです。個人利用の範囲内で安全上問題がなく周囲の乗客に配慮しているなら OK というところが多いです。で、個人利用の範囲内、例えば旅の思い出に写真を撮るとか仲間内だけのインスタグラムにアップする、こんなのはいいんですよ。ただこれどうでしょう。収益化してる YouTube、 これもちろんダメです。収益化してるからね、営利目的がある。で、問題は収益化してない YouTube、 これ本当にケースバイケース判断です。ただね、YouTube の収益化してなくても、例えばその YouTube チャンネルが蕎麦屋の売り上げを上げるための YouTube チャンネルとか企業の宣伝チャンネルとかありますよね。その場合やっぱり営利目的とされるし、完全個人の YouTube だったら営利目的じゃないとされるでしょ。だから収益化してないから OK ってわけでもないので注意してください。本当にケースバイケースの判断。その YouTube が完全に個人利用目的なのか、それともなんか売り上げを増やす目的につながっているのか、そういうところで判断されると思います。あと安全上問題がなく、撮り鉄さんよく迷惑で問題になってますけど、例えば電車に対してフラッシュを焚いて撮影したりとか、棒を伸ばしてね電車の運行を阻害するとか、そういうのはダメよということです。大抵三脚立てならダメとか言われているところが多いです。あと周囲の乗客に配慮、映らないようにするのが一番だし、仮に映り込んでしまったとしてもモザイクかけるとか配慮してるなら OK が多いです。一方で営利目的の場合は原則不許可、許可しませんよって会社もあれば有料なら OK。営利目的の場合に申し込み窓口があるところもあります。これケースバイケースになってます。じゃあちょっと代表的な鉄道会社の規約を見ていきましょう。それでは個別の状況を見ていきましょう。これ東京で撮ってるので、東京の会社中心にはなりますけど、代表的な会社を挙げていきます。で、YouTuber の方、撮る前に必ず自分で規約を確認してください。規約は変わることがあります。
まず JR 東日本。はい、これ、収益化の YouTube はっきりダメだと書いてます。動画配信ダメだと書いてます。個人利用は丸ですけど、安全や乗客に配慮する必要がある。例えば、フラッシュやキャダストを使うのはダメだよと書いてます。で、JR 東海さん丸1とほぼ同様です。でね、JR 東日本、JR 東海さんの場合はですね、他の会社、営利目的であっても申し込む10万円とか払えば取れるとこ多いんですけど、個別の申し込み窓口が書いてないんですよ。個別の許可を取れる場合はありましょうが、ありえますが、これ結構でっかい法人じゃないと取れないんじゃないかなって気はします。個人の YouTuber が簡単に許可取れるような状況ではないような気はします。ホームページの体裁から言ってね。もちろんね、チャレンジしてみる価値はありますので、個人の YouTube の方で収益化してる、でも撮影したいんだって方は個別に問い合わせてみてください。写真も同様に考えられます。厳密に言うと営利目的の写真っていうのはダメなんでしょうね。はい、JR 北海道さん、これ営利はダメだよとはっきり書いてます。ただ、法人の営利は個別に相談してくださいとホームページに書いてます。そして窓口もあります。問い合わせ窓口。だから法人の営利目的の場合はですね、チャレンジして結構一律な基準があって許可が出ると思われます。一方、個人の営利の場合は特に書いてないのでダメなんでしょうね。で、JR 西日本さん。これ、ちょっと偏見かもしれないですけど、やっぱ証拠たくましいですね、大阪のあたりは。これね、むしろ、社内ロケというウェブページをちゃんと設けてあって、こういった条件満たして申し込めば撮影できますよって書いてるんですよ。しかも、新幹線指定席で撮影できますよと。ちゃんと、ね、座席は買ってもらうけど、できるんでちゃんと相談してくださいねってはっきり書いてます。ちなみにグリーン車と普通席はダメだそうです。山陽新幹線とか取れるそうです。はっきり、これね、もうむしろ商売にしてる感じがありますね。JR 西日本さん。なので逆にですね、新幹線の車内ロケしたいんだっていう方、YouTuber の方は、東海よりも西日本の方が楽だと思いますね。ホームページの体裁から言って。では次、東京メトロ、地下鉄ですね。で、東京メトロのウェブページは駅構内のみ言及されてます。車内はわからないんで、個別問い合わせになりますけど、気になる方は個別問い合わせしてみてください。おそらく駅構内と同じ扱いじゃないかなと思います。で、メトロさんはですね、SNS でも収益性ある投稿は許可が必要と言っています。動画に限らず SNS で収益性ある投稿は全部許可が必要。一方、ライブ配信は非営利でもダメだよとはっきり言っています。だからライブ配信は絶対ダメなんですね。非営利でも。営利目的じゃない投稿とか写真とか、動画撮影はおそらくいいんでしょう。で、東急電鉄さん。これは個人的な撮影は OK。報道関係者は個別に相談と書いてます。ただ、営利、非営利っていう分け方はしてないようです。ただ、やっぱり営利目的の場合は個別に許可を取るのがいいでしょうね。個人的な撮影とは言えないでしょうから。で、小田急さん、京葉さん、西武さんはこれね、全部ロケーションサービスで専用窓口を申し込む、専用窓口の申し込みがあって、ここに申請すれば有料で撮影できるようになります。そういったことになっております。いろんなね、会社の規約ありますけど、取りたい場合、まず規約確認してください。で、怪しいなと思ったらやっぱ個別に問い合わせて許可を取ることが大事になってきます。結構ですね、今撮影のトラブルって本当に増えています。YouTuber の方、脇をですね、固めて、ぜひ適法な形で動画を発信していただきたいと思います。YouTube ってね、今ではすごく重要なツールです。やっぱ既存のね、オールドメディアのテレビなんかも大事なんだけど、YouTube すごく存在意義があります。ぜひね、この動画を見て、コンプライアンスに気をつけながら、配信していっていただきたいと思います。エントラストチャンネルでは YouTuber の方応援しています。これからも YouTuber の方を法律的な側面から支える動画、たくさん撮ってまいりますので、ご希望の動画があればぜひコメント欄で教えてください。